優しくおらかで甘い日差しの中、僕は願いを風に向かって叫ぶ。瀬戸内の声届けよう。涙落ちるなら今日の悲しみは明日には晴れるから。過ぎてゆく。違うな、ないっけな歌詞。青春の日々、自分は何を。違うな、歌詞が今瞑想してる。いつか自然と歌手に入るかな。あいつは変わっているからと後ろ指刺されて笑われて、それがいけないというのか。ああ忘れられていた、覚えてる価値もない、生きる手の場合や自然と出されること。何が間違ってるとか何が正しいなんてどうだっていいことだろう。何か知りたかっただけ、そんな自分でいたい。そう、明日は701日記念。自然と歌手義しみるよね、めっちゃ。私もしみるしみしみコーンって感じ。みんなの心にもしみた。トゥトゥタトゥトゥタトゥトゥタトゥ。自然と歌手義といい、なんか真逆な感じでいいよ。小型ペンギンさん、アッキーザラさん、シゲさん、伊藤さん、ありがとう。アッキーさん、ありがとう。みんな700日お祝いしてくれてありがとう。みんなもお祝いしてね。あと他に歌いたい曲といえばなんだろうな。麦虫さん、ミラーボールタワーありがとう。明日可愛く描いてくるね。明日ちょっと700日記念やけん、超大作の可愛いの描きたいと思ってる。タワーくれたみんなありがとう。もぎもしさん、ミラーボールタワーありがとう。うん、笑顔のチャンスめっちゃいい曲やね。あとマジで神様も呆れるくらいに、マジ可愛い。このダンス超可愛い。神様も呆れるくらいに、やっと私神様が呆れるくらいにの、神様も呆れるくらいに、神様が呆れるくらいに、神様も呆れるくらいにのさ、フフーのタイミングがさ、ずっとわからんかったんよ私。やっとさ、やっとこの前のさコンサートで習得した、振りでちゃんとフフーってとこ入ってんだね。神様も呆れるくらいに、フフー、24時間お願いしてみよう。笑顔のチャンスもすんごい曲。なんか誰にも一生忘れない、空の色があるらしい。なんかあれをさ、なんか出演してなかったリンコのことを思って歌うと、なんかエモってなったもん。え、待って、リンコの卒業の時になんかもう一回聞きたいけどな、もう一回聞きたいんだけどな、リンコがいるバージョン。
あのリンコのね歌ってるパートがめっちゃいいのよ私。そこをめちゃめちゃ聞いてるの。リンコが歌ってるパートが。なんかリンコってさ、なんか歌声にもさ表現力があるくない？なんか表現力さ豊かじゃんか。すごいさ、それが歌声にも溢れてるなと思って。ほんまに好き。マジ天職やと思う。アイドル見とって楽しいもんな。マコララさん、はじめまして、ありがとう。レコードでしょ。やっぱそういうとこが魅力的よな。神様も諦めるくらいに24時間お願いしてみよう。めっちゃあの曲さ、あのサビに入る前がガールズルルに似てる。絶対に叶えたいだたらだらだたドロロだたとたる神様も飽きれるくらい。私さ、あっこみんなガールズルル始まりそうと思わん？ならずに恋して卒業してゆくガールズルガレボ絶対に叶えたいぜタラララララ何も言ってもあるガールズルーハイねえ。あーあーあー誰にも一生忘れない。空の色イケちゃんのさソロ曲も楽しみじゃない？マジで楽しみなんだけど。てか今さっきさ、あのイケちゃんのソロ曲歌おうと試みたけどさ、すんごいいい歌詞やね。すんごいいい歌詞。なんかあの曲に絶対救われる人いると思う。タラタタラタンタラナンタラナンナンナン。どういう感じでね次来るんかが楽しみ。そう、すごくない？マジでイケちゃんの曲は世界を救うのも、なんか人間救ったりとかしてると思う。マジで、ね、今日のまつげどない？よくない？まつげがキルキル。神様も飽きなるくらいに24時間お願いしてみよう。後悔なんてあるわけない。何も後悔なんかあるわけないって、ちゃんと言えたらかっこいいんだけど。タラララランタタラタラタラタ。好き？やっぱ好き。理想のタイプと違う違う。でもなぜか無視できないんだ。まさかごめんって恋かな。そんなわけない。めっちゃシャツ丸見え。これさ、ちょっと紐出てくるんだよね。やめてくれ。でってってって。夏の月は不用心。淡々の蜃気楼。暑さにぼーっとなった。さあ、かかさ。ポクレンパサランさん、ありがとう。あ、フールでライブ見たでーって。どうだった？楽しそうだったでしょ？めちゃめちゃ楽しかったよ。いいね、アーカイブで見れるのめっちゃいいな。なんかこれ本当はさ、なんかこれさ本当はさあ、なんかめっちゃシャツじゃん。ちょっと待って、今のは見なかったこと。めっちゃシャツ。これ本当はさ、なんか肩出しで着るものやったらしくて、なんか私全然さ、今日さ、今日アーシャ撮影だったんだけどさ、私これ全然さ、本当はこう肩を下ろして着るものだったんですよ。でもなんか
普通に着方間違えてて、普通に着方間違えてて、普通にあのおはようございますって言ったら、衣装さんにめっちゃシャツ見えとるやんみたいな。でもなんか上着を着ていたので、そう、上着で着ていたの、上着を着ていたので、あの大丈夫だったんですけど、上着着ていってなかったらちょっと危なかったでいいです。私の今の着方間違ってる、今の着方間違ってます。でもこういうやつ、おもこいのもひなさんとの絡み好きなのよって、え、嬉しい。でも今回はね、新しい組み合わせだと。ダメですよ、あたいみたいな危ない自覚あったの？ウケるんだけど。じわ、まさかのヒートテック、これヒートテックじゃない、あのユニクロの涼しいやつ。700日おめでとう、ありがとう。今日毎日配信700日です。みんなお祝いありがとうございます、ありがとうございます。マッスルマッスル、え、なんかさ、この前のさ、お見送りの時さ、なんか謎の拍手起きんかった。なんかあれをなんか今思い出した。千穂さんの生誕の日か。あれめっちゃ素敵じゃわって思った。実はわしも鎖骨ポタク。マジか。私鎖骨人間です。どうも、さっき縁集めしてたら今日千日の人いた。おお、すごい大先輩じゃん。私もあと300日頑張ってみるよ、やるよ。僕も適当に、嘘、え、マジ鎖骨でメダカ飼えると思う。鎖骨ストロー配信え、マジ嬉しいんだけど、突き抜けてこう、鎖骨暮らしの、鎖骨暮らしのアリエッティアリエッティ住めると思う。その服穴開きすぎじゃないって。これさ、本当はこれ肩まで下げるやつなんだけど、なんか私には肩出しはちょっとあんましだったので、こうやって着てます。多分こうやって着てもいいんじゃないみたいな、勝手に着こなしてますわたしの端末も充電がキレまくり。この携帯のね、もう充電のね、持ちがめっちゃ悪くなったんだよね、悲しいことに。ではリベンジ、聞いてください、瀬戸内の声。
え、この曲あったっけ？前まで。この曲あったっけ？あったか。あ、国歌ですね。
岬への坂道をどれだけ一緒に歩いたか、まだ幼い手を引いて遠ざかる船を見た。大人になんかなりたくはないと化粧とかしなかったのに、久しぶりにちゃんと話した時綺麗になっていた。瀬戸内よろしく。港まで続く道、こんなに星が見えるなんて、新しいその角で祝ってくれるのか。いつでも俺が繋いでいたのに、今はもうあいつが手を取る。どこに連れて昔のように。
卒業旅行はパスさせてもらうよ。いて
しい、ありがとうございます。私個人インスタグラムとツイッターをやっているので、よかったらフォローよろしくお願いします。日差しの予防にあの日に戻れればいいのに、まぶた閉じてもここに僕しかいないよ。風を待とうこの岬で、もう少しで春は来るはず。青い海に日差しが跳ねて、君を乗せた船が近づくよ。 I can't stop loving you、 愛は止まらない。離れ離れ時が過ぎても、 I wanna see you again、 ただ会いたくて、それが恋と気づいた今更。アカペラというわけで皆さん30分に配信を終了しようと思います。あやがて、あやがて風が吹いてくるまで、に週僕は桟橋に立って君を待っていよう。チャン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 、風を待とうこの岬で、もう少しで春は来るはず。青い海に日差しが跳ねて、君を乗せた船が近づくよ。 I can't stop loving you、愛は止まらない。離れ離れ時が過ぎても、 I wanna see you again、 ただ会いたくて、それが恋と気づいた今更。じゃん、ここのパートが好きめっちゃ長いけど。皆さんありがとうございます。牛本太郎さん、文吾さん、パンダ丸さん、つばさん、なんちゃらさん、麦もしさん、たくさんありがとうございます。ミラーボール、ゆういちさん、うま、りょたくん、ありがとう。サルトピニザイモンさん、ウーペルーペさん、ありがとう。わーい、小型ペンギン、おいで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 、バンドバンド。あと2曲、意外な神は僕にどういうこと。それが恋と気づいた今更。ドゥンドゥンドゥン、ドゥンドゥン。